YouTube なんかでも勉強はしてたんですけども、全然全体がつながらないという状態でした。3ヶ月過ぎたあたりでなんとなく分かってきて、販売開始3ヶ月で391万円の売り上げを達成することができました。皆さんこんにちは。こんにちは。今回は企業支援工事をされているなほこさんがインスタ700フォロワー台で商品を作成し販売して3ヶ月で391万円を達成された秘訣について受講生対談ということで、少ないフォロワーでもいかに売り上げを上げていったのかであったりとか、集客の動線販売の仕組みについていろいろお伺いしていきたいと思いますので、ぜひ今回の動画最後まで見ていただきたい嬉しいなと思いますが、本日はよろしくお願いいたします。お願いいたします。では現在の簡単なご活動内容を教えていただけますでしょうか。起業されたい女性の方に対してインスタを中心に集客から販売までの方法をマンツーマンで今教えてるという形です。ありがとうございます。ちなみにターゲットのお客様っていうとどれぐらいの年齢の方が多いですか。30代後半ぐらいからの方が一番多くて、上は40代後半の方までです。では次、入学のきっかけも教えていただけますでしょうか。実は長い間インスタってレストランのご飯をあげたり旅行の写真をあげたりする程度で、集客のツールだって知ったのは2023年の3月ぐらい。インスタで集客ができることを知って、YouTube であったり有料コンテンツ書籍だったりで、キャンバの使い方だとかインスタについて学んだというのが入学前の状況で、独学で学んでたんですけども、全体像が一切見えなかったので、インスタで教えてらっしゃる方を探してて、瀬野さんのサイトを見て、それで説明会に参加させていただきました。その説明会でまずは瀬野さんの人柄というか優しさとかっていうのが一番の入学の決め手です。ありがとうございます。次ですね、入学前と後の変化というところも聞いていきたいんですが、入学前はインスタで集客することさえ知らなかったので、インスタをビジネスにするということさえわからない状態で、何も知識がない状態からスタートし、ただ少しだけ YouTube なんかでも勉強はしてたんですけども、全然全体がつながらないという状態でした。インスタグラム、キャンバとかの使い方、YouTube には出回っているけど、そこからどういうふうに見込みのお客さんを集客して、はい、その見込みのお客さんに対してどういうふうな情報を見せたりして、そこから具体的にどういうふうな流れでセールスにつなげていくのかとか、自分で商品を作っていくのかとか、そういうところの細かいところっていうのが、無料の情報で限界を感じたっていうところですね。はい、点でしかやっぱりわからないっていう状態でした。入学後は充実したコンテンツもありましたし、北野社長の毎週金曜日と各週日曜日の講座もありましたし、最初はリールとかストーリーズという言葉もわからない状態だったので、本当にお恥ずかしいんですけども、3回とか4回とか見直して、まずインスタ用語を染み込まされたっていう、そんな感じです。3ヶ月過ぎたあたりでなんとなくわかってきて、そのあたりから毎日投稿も苦じゃなくなってきたというのが入学後の前半の段階です。ありがとうございます。そこから具体的に直子さんの場合は商品をこれから構築していこうっていう段階だったので、最初の3ヶ月は発信をしながら、僕もよくお伝えしているのは、商品先に作ってから発信じゃなくて、発信していく過程でお客様の悩みを吸い上げていきながら商品を作っていきましょうっていう、本当にこの通りに体現されていらっしゃって、入学3ヶ月目ぐらいから商品作成に力を入れていったと。そうですね、入学3ヶ月目ぐらいから商品を作る意識もし始めたという、そんな形です。ではそこから先の商品が売れていくまでの流れとはどういった感じでしたでしょうか。まずは商品を売っていく過程において、コラボライブを月に8回やることを自分で義務付けていったことと、自分の中でやるんだという気持ちも大事だと思ったので、毎日投稿はこの頃は必ずやっていました。商品が少しずつ見えてきて、最初実はフロントから作ったんですけども、フロント商品ができてからは9月にストーリーズに力を入れて、北野社長のコンテンツもストーリーズすごくいいコンテンツがたくさんあったので、流れとか考え方とか、表現悪いかもしれませんけども、いっぱい使わせていただいて、ストーリーズの閲覧率がここから一気に上がってきたという、そんな流れです。素晴らしいですね。ちなみにフォロワー数に対して大体 10% あればすごいって言われるんですけど、はい、何パーセントぐらいまで。リアルに商品とかサービスを乗っけると10人ぐらいで、少し柔らかいもの、例えば自分の価値観であったり、時にはプライベートを乗っけると20超えることもあります。すごいですね、はい、ありがとうございます。でそこから入学されて3か4ヶ月目ぐらいから商品を作成されていって、ちょうど去年の10月ぐらいからセミナーを始められたというところですかね、はい、そこで実際に本格的に販売を開始してからいうと、売上ベースでどれぐらいでしょうか。はい、販売開始3ヶ月で391万円の売上を達成することができました。商品をリリースして3ヶ月間で391万円という売上で、実際にセミナー初めて本格的にされたということで、はい、実際のセミナー参加者数に対しての制約率とか、そのあたりはどんな数字感でしたか。はい、今9名の会員さんと一緒にやってるんですけども、実際に15人の方に個別相談して9人という結果になってます。15名来てくださって9人で、実際その15名の個別相談に来てくださった方は、はい、その前にセミナーを受けてくださった方、はい、15名の中には2人ぐらいフロントのセミナーを受けてくださった方がいらっしゃいます。ほとんどはがっつりセミナーっていうよりは、基本的にはもう個別相談でご制約されたと。そうです、個別相談での制約です。15名中9名ということで、制約率でいうと 60% ぐらいですね。素晴らしいですね。具体的にその成果を出された秘訣ってところもこの後具体的に聞いていきたいと思うんですが、こちらに直子さんのインスタを表示させていただいていまして、今フォロワー数750フォロワーぐらいいるということで、プロフィール文章とかアイコンとか初回
コンサートと一緒に練らせていただいたんですけども、発信をしていただく中で直子さんが意識しているポイントですね、インスタであれば教えていただけますでしょうか。はい、意識しているポイントが4つほどありまして、1つは毎日配信し、とにかくテストを繰り返していくということをやりました。やはり反応がいいのとそうじゃないものって明確に分かれてくるので、自分の中でこれはいいかなと思ったものは逆だったりすることもあるので、そこは意識してきました。あとはあまり得意ではなかったんですけども、後半からはリールも積極的にやるようにしまして、1つだけすごいバズったのが1回あって、それがちょっとだけフォロワーさん増になりました。2つ目は自分らしさを出すことを目的としてコラボライブを週2回やるということを義務付けました。3つ目はフォロワー数も少ないのもあるので、大量に10人の方が入っていただけるとかはないという認識だったので、お一人ずつと十分なコミュニケーションをとって、お互いの人柄とか分かった上でどんな講座をされてるかお話聞きたいって言っていただけるような関係性を作ってセールスに臨みました。具体的にありがとうございます。実際に今750フォロワーということで、少ないフォロワー数でもこれだけの売り上げを上げてらっしゃるということで、毎日投稿とかコラボライブとか途中からリールに切り替えていったいろいろなポイントがあると思うんですけども、はい、ストーリーズとかで意識しているポイントがあればいただけますでしょうか。はい、ストーリーズはだいたい1日に4から7ぐらい上げるようにしてまして、共感を得る日は共感を得ることだけを目的として、教育で使うときには教育だけを目的として、私どものセミナー紹介を中心にするときにはセミナー紹介を目的として、で最近はおかげさまで講座生さんも成果が出てきたので、最近は講座生さんの成果をですね、乗っけるっていうこともやってますので、ストーリーズがなかったらセールスができないような状態かなっていうふうに思ってます。アクションのあった方には必ずフォローするように言葉を差し上げるようにしています。今おっしゃられていたアクションっていうのは、ストーリーズのスライダーとかリアクションスタンプを押してくださった方にはメッセージを送るとか絡みに行くっていう内部エンゲージをとにかく高めていってるっていうところですね。そうですね、アンケートなんかも 99% はご丁寧に返すようにはしていました。そこら辺の豆なところが、少ないフォロワーでもこれだけ大きな売り上げにつながっている秘訣かなと思うんですけども、現在ちなみに LINE 公式アカウントの登録数はどれぐらいでしょうか。160ぐらいです。あ、いいですね。動画見てくださってる方も基準値として覚えてほしいのが、フォロワー数に対しての大体 20% ぐらいが LINE 登録してたら結構いい数字なんですね。直子さんは160人ぐらいとおっしゃられたら大体 20% ぐらい、僕もよくインスタグラムのリサーチするときとかでも、この人がリスト取れてるかなって見たときに、フォロワー数の 20% 以上 LINE 登録が入ってるアカウントっていうのは収穫がうまくいってるんじゃないかっていう仮説が立てられたりとかですね、そういうリサーチとしても活用できたりしますけども、あとはリスト取りっていうところで言うと、プレゼントタイトルですかね、即実践企業成功マニュアル豪華16大特典ということで PDF 300ページっていうプレゼントのボリュームもすごい量を増やされていらっしゃると思うんですけど、次ですね、 LINE 公式に登録いただいてからの具体的な配信とかで意識しているポイントがあれば教えていただけますでしょうか。はい、実はあまり LINE の中で皆さんに教育かける機会が私少なくって、強いて言うとローンチかけるときは LINE 使うんですけども、それ以外のときは、ね、あまり LINE を使わずに、どちらかというとストーリーズの中でいろいろと対話をしているような状態が長く今のところも落ち着いています。インスタ上でも教育までできちゃっているというか、 LINE は補助的な感じで使われているということで、具体的に今ねストーリーズでほとんど教育されているということですが、がっつりとやっぱ個別相談に集めていきたいときはどういった流れで誘導されていらっしゃいますか。はい、今はストーリーズで個別相談的なご質問をフォロワーさんに投げかせていただいて、そこでリアクションスタンプとかスライダーとかで反応いただいた方に個別相談やりましょうというお声掛けを DM でして、それでやりたいという声が上がった時には実際に LINE に登録いただくんですけども、すでに LINE に登録いただいている方もいらっしゃるんですが、 LINE に登録いただく時にもハードルがあると思うので、 PDF での資料をお渡ししたいので LINE 登録してくださいというお願いをしてまして、 DM だと PDF 送ることができないので、そういう形で登録いただくように促してました。 PDF をお渡しするっていう理由付けがあると LINE にも登録しやすかったりすると思うので、すごいと思いますね。あとはセールスで意識したポイントとかあれば教えていただけますでしょうか。商品説明の資料は作ってあるんですけども、最初からその資料をお出しするんではなくって、どういうお悩みを解決したいのかとか、どういう姿になりたいのかっていうことを先にお話をして、気持ちがすごく上がってらっしゃったなと思った時に、私たちが提供できる商品の説明を資料を使ってやってるという形です。コミュニケーションベースでちょっとお客様が興味を感じていただいた時に提案をしていくっていう、そうですね、特にこの個別セールスってお客様がまだそこまでボルテージ高まってない、もしくは必要性を感じていないのに、商品説明どうですかって言って説明してしまうっていう方も結構多かったりする中で、相手が本当に必要性を感じた時に商品の提案をしてあげるっていう、現状の課題と理想があった時に、今ここにいるけどここに行きたい、ここに今こういう壁が具体的に感じているけども、今丸々さんが感じている課題をうちのスクールだったらこういう風に解決できますけども興味ありますかみたいな、そういった流れでしっかりと商品提案につなげていらっしゃると。本当に見てくださってる方でも、個別相談とかをこれからやっていくとかセールスやるときに、どういう順番で話していけばいいかわからないから、個別面談とかセールス自体がすごい苦手ですとか不安ですっていう方って多いと思うんですけど、そのあたりは最初そういうの不安感とかなかったですか。最初は自分の頭の中で考えてると、世間話をしてお茶を濁すようなセールスになりそうなところがあったんですね。それで北野さんのところで習ってる授業であったり、コンテンツサイトにある電話ローンチの内容を使わせていただいて、時には1回で締められない時もあるので、2回に分けて個別相談をしたりして、確実にセールスをしていったっていうのが成功の秘訣だったかなというふうに思います。その場合も電話ローンチとか全部テンプレートがあったりとか、セミナーで販売されている方だったら Zoom セミナーとか
かシナリオの作り方とかもあるので、はい、そのあたりを活用していただいて、台本がもう全て決まっているんで、そこに対して空欄を埋めていくような形で話を進めていくと、はい、では次ですね、その他講座運営とか商品設計で意識しているポイントとかがあれば教えていただけますでしょうか。まず会員さんの販売したいものはあるけども商品がないっていう方が多いので、まずは高額商品を一緒に作るっていうことは必ずやっています。パターンとしてはママさん向けっていう方が多いんですけども、純粋にママさん向けだけだと高額商品なかなか売れないので、どういう見せ方をして売っていくかっていうことを一緒にやっています。あとはストーリーローンチも作られたことがない方が多いので、一緒に作るように心がけてて、きちんとした添削をするようにはしていってます。素晴らしいですね。この伴走型での個別サポートとか添削っていうところを求めてる方ってすごい多いので、そこのお客様に対してそういった価値を提供今されていらっしゃるということですけども、うんうん、特にフォントが見てくださってる方でもこれからビジネスやっていきたい時って、大規模なスクールをいきなり作らなきゃいけないというわけではなくて、最初は個別でしっかりと手厚くサポートしていく中で成果を出していただいて、そこから実績の声が増えてきて、それを元にしてちょっとずつ規模を拡大していくっていう形が一番無理なくできる形かなと思いますので、その中ではねしっかりと抑えられていらっしゃるなというふうに感じております。では次ですね、入学して改めて良かったことがあれば教えていただけますでしょうか。今の私と過去の私が違うのもあるんですけども、超 SNS 初心者でも体系的に学べる充実した講座内容で、体系的だけじゃなくて学べる幅も広いし深さも深いので、リールとかっていう言葉がわからない方でも OK だと思いますっていうのが前半の時の私の入学して良かったところなんですが、今も講座に参加させていただいてるんですけども、ある程度分かってきてから瀬野さんの講座に入るのも効果高いなっていう風に最近思ってまして、超初心者さんだけじゃなくって、集客そこそこ行ってるんだけども、もっとやりたいというベテランさんも大変価値のある講座だなという風に思ってます。ありがとうございます。うちも01で入られる方も過半数ぐらいいらっしゃいますし、逆に月30万か100万の壁をクリアしてもっと売上を上げていきたいという中級者以上の方も入学いただいたりしてますので、 OB の方や OG の方含めお互いが情報交換できるような環境になっておりますので、最後にこの動画見てくださってる方でこれから SNS を始めていきたいという方だったりとか、弊社の集客学科に入学を検討しているけども SNS って一歩踏み出すのがちょっと不安だったりとかっていう方も中にいらっしゃるかもしれないので、そういった方に向けても最後何かメッセージがあればなほこさんからいただけたらと思うんですが、まず1点目は体系的に学べる自分を置くことが一番大事かなというふうに思います。特に最初の頃って動線が分からなくって困るもんですから、それが大事かなっていうのが1点です。あとは顔出し嫌っていう方も中にはいらっしゃるんですけども、何者か分からない私たちなので、やっぱり露出していくことはすごく大切だと思いますし、結果出してる方の方が逆に露出が多いぐらいで、北野社長もすごく露出が多いんですけども私たちは露出していかなきゃいけないなっていうのがあります。3点目は正直めんどくさいこといっぱいあるんですけども、やり続ければ必ず結果が出るなっていうふうに思ってます。4点目は最終的にはマネタイズ、皆さん目的だと思うので、インスタ投稿することを目的にしないで、ちゃんと商品を作って売ることを目的とする。最後はそのためには、私商品販売してる人なんだよってことを伝えないと伝わっていかないので、そういうところを皆さん頑張っていただければなと思います。具体的にありがとうございます。ということで今回なおこさんと一緒に実績対談を取らせていただいたんですけども、最後概要欄の方にもなおこさんのインスタグラムとそして LINE 公式アカウントをリンクも貼っておきます。なおこさんの LINE やインスタのストーリーズもめちゃくちゃ勉強になるので、ぜひこちらもチェックしていただけたらと思うんですが、今だけ LINE 登録いただくと豪華特典プレゼントがもらえるということで、こちらの簡単なご説明をお願いしてもよろしいでしょうか。ゼロからスタート即実践企業成功マニュアル、豪華16大特典 PDF 300ページをご準備しておりますので、ぜひとも LINE への登録もよろしくお願いいたします。ぜひ皆さんこちらも、ね、登録して手に入れてみていただければというふうに思います。ということで直子さん、本日はお時間いただきまして本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございました。はい、今回も動画を最後にご視聴いただき本当にありがとうございました。最後に私から特別なご案内があります。下の概要欄からこちらに出てる私の LINE 公式アカウントに登録いただきますと、僕自身が今まで4年間で累計14億円売り上げてきた SNS マーケの本質をまとめたこちらに出てる豪華11大特典というのをプレゼントさせていただいております。それでは一つずつ詳しく見ていきます。1つ目、毎月2000万売れる SNS× ライブ動画マーケティング徹底解説講義動画。2つ目、月1000万売れる SNS 集客改善徹底解説動画講義。3つ目、文字だけでバズるリールショート動画集客完全講義動画マニュアル。4つ目、問い合わせが爆増する LINE リッチメニューの作り方徹底解説講義マニュアル。5つ目、 SNS マーケで高額商品が爆売れする魔法のテクニック大公開完全講義動画マニュアル。6つ目、月100人集客できるインスタライブ集客完全ロードマップ。7つ目、業界最先端のインスタ集客ノウハウを詰め込んだインスタグラム超集客を電子書籍。そして8つ目、一番優しい LINE でステップメール配信術電子書籍。9つ目、プロが教える5ヶ月でインスタ1万フォロワーを増やすインサイト分析完全攻略講義動画。10個目、インスタインサイト分析の自動計算テンプレシート。そして11個目、 LINE× インスタ超集客をプレミアム攻略セミナー、通常参加費1万円のところが無料で参加できるプレミアム参加チケット。これら豪華11大特典を無料でプレゼントさせていただきます。こちらね、11大特典なんですけども、ぜひ概要欄から私の LINE に登録いただいて、こちらに出ている11大特典とですね、そのままメッセージを送りいただけましたらプレゼントがね自動で届きますので、ぜひこちらを手に入れて、ぜひ皆さんの売上アップそして集客を加速
させるためのヒントとしてね、ご活用いただけたら嬉しいなというふうに思います。それではね、これからも日々有益な情報をどんどんお届けしていきますので、これからの動画もぜひ楽しみにしていただけたらと思います。それではね、今回の動画も最後までご視聴いただき本当にありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。